し騒ぎながら来たね。いいよ、かわいい。ぴちゃん、ぴちゃんはちゃんと呼んでから来るんだね。ぴちゃん、踊ってるの？今日踊ってるの？ぴちゃんすごいね。すごいね、今日は。絶好調なの？そう、踊ってくれんの？今日も。ちゃんとパタパタしてるな。遊ぶの？うん。じゃあリンゴ食べたいの？